天賦スランプチャンネル始まりました。天賦スランプ吉山です。どうも、ジュキです。最近もなんか挨拶、これもなんかすごい、もう形も変わってきちゃってる気がするんだけど、だんだんマイナーチェンジして、こんな風になって、なんかもうちょっとこうなんだけどね。あ、やべ、肩痛めた。え、やべ、おじさんじゃん。やべ、野球肘だ。え、肩だし、野球じゃないし。はい、本日は朝までそれ正解。ほう、はい、まあオートレーサーで何々の選手といえば、はい、で連想する選手を挙げるみたいな企画やりましたけど、はい、今回はちょっとオートレースから離れて、はい、野球選手でそれをやっていこう。なるほど。まあウイシがいなくなってなんか野球企画増えましたけども、はい、まあしょうがないですよね。まあまあ、はい、彼はちょっとついてこれを選手だからね。野球はあんま詳しくないんで、ウイシは、はい、スポーツに関しては、はい、まあ、まるまる選手といえばっていうので、はい、思い浮かべたの書いて、はい、こっちの方がどうだろうって主張するという、はい、それで決めていこうという。なるほど。まあ合わせるとかじゃなくて、はい、この選手は絶対これだっていう、はい、のを言うっていうのかな。はい、トゥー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 。じゃあもう、俺から行こうか。じゃあ、はい、足の速い選手。うわぁ、いっぱいいるなこれ。まあでも合わせるとかじゃないか。あ、足の速い選手といえば、まあこれでしょ。まあ、実績から言ってね。あ、まあそっち、そっちで取る、うんうん、まあじゃあ飛ばしからいく。はい、もう足の速い選手、はい、やっぱ盗塁とか走塁に、やっぱ福本豊か。うわ、そうレジェンドいく、うん、あ、なるほどね。まあ、まあ、実績、はい、もう実績の問題。あ、もう盗塁数で言うと、盗塁数で考えても、この人もちょっと異次元だから。まあね、うん、そっちもあったけど、まあどうせ俺は分かってんだよ。え、吉永大体周東選手か鈴木孝弘選手のどれかなんだよ。巨人鈴木孝弘。まあそのいや、分かるよ。盗塁数というより、なんか、うん、マジで速えなこの人も。まあ走塁のスペシャリストだね。そうだから、まあそれこそ周東とか赤星とかもあったけど。あ、まあそうね。ま、いや、なんかダイソーで出てきて、あの当時の巨人でね、確実に決めるみたいな、まあそうね、すごさがあったね。まあ足は確かに、足速っていう、走塁のスペシャリストだよね。そうだから、なんか盗塁のうまさというよりも足の速さでマジで盗塁してるみたいな人だったから。あ、いやでもかな、まあ福本豊さんなんですけど。いや、それそうだけど、福本豊がその歴代1位の盗塁数だから。だっても盗塁が上手い人じゃなくて、足の速い選手というお題だから、俺的には。あ、じゃあ、まあ、どうする？いやー、まあ実際入れた福本豊だから。いや、まあでも確かに、福本豊、ごめん、やっぱその、まあ、鈴木孝弘選手、うん、多分、思い浮かんでたし、福本豊って、盗塁が上手いんだよ、その、うん、スタートタイミングとか、スライディングが上手いとかで、多分、総合的に盗塁稼いでるっていうのもあるから。うん、まあ、そうだね。じゃあ、鈴木孝弘でいい？まあ、鈴木孝弘選手か。鈴木孝弘、まあ渋いけど、うん、足の速い選手といえば、はい、鈴木孝弘選手。確かに速い。決まり。やつ、続いて。サードの名手といえば。うわぁ、守備。うん。守備上手い人ってことね、うん。いや、サードの名手ね。サードの名手か。あ、これかな。いや、サードで守備上手い人す、うん、まあ、いるんだけど。まあ、じゃあ俺からいくか。うん。サードの名手、長嶋茂。あー、まあ、そっか。あれ、島ってこの山辺あったっけ？山。ああ、長嶋茂雄ね。まあ、守備もうまかったね、あの人って。そのバッティングもすごいけど。うん。まあ、守備の名手だからね。守備もうまいね、あの人。サード守る選手ってもう守備。はい、だから、俺、村田修一選手とか行こうかなと思ったんだよ。あの人めっちゃうまいんだよ。ただ、この人。まあ、あと、長嶋ってもうサード以外ほぼ守ってない、多分。守ってない。うん、だから、そのイメージもあって、やっぱ、長嶋。中村典弘。ああ。守備うまいな、確かに。この人も逆シングル あの名手で、うん、もうサードに、この人がいるサードに飛んだら、うんうん、もうおしまいっていう、なるほどな、言われてるぐらいの選手だったわけよ。で、見た目からしたらその、なんだっけ、まあ、野球そこまで詳しくないけど知ってるっていう人からしたら、中村のりって守備下手なんでしょ、まあそうね、って思われがちだけど、バッティングのイメージだから、ね、バッティングのイメージだけど、この人もう本当にもうガチで守備うまい人だから。確かに鳥肌立つぐらいの。うわー、どうしようかな。か、長嶋茂雄か。ちょ、レジェンド行くの、ちょっと。いや、福本豊言ってるからな。いや、違う違う違う、レジェンド選ぶのやっぱちょっと違う。まあまあ、違うな。まあ、中村典にするじゃん。あ、ちょっと今やも悪いなんだよ。
まあ今でも実績で言ったらノリか。まあノリだね。ノリだね。あれメジャーでもサーでしたっけ？かもしんない。まあメジャーほとんど試合出てないけど中村ノリって。まあじゃあ中村ノリにするか。中村ノリ。レジェンダーも殿堂入りということで。まあそうだね。まあノリノリさんだね。ノ、は、リ、い、さんめっちゃうまかった。じゃあ主将の荒い外国人選手といえば。ああもう結構いるけど。でもあのイメージしかないな。ああでも結構いっぱいいるよな。そのまあ暴れる外国人選手でもいい。選手じゃなくて、まあ、だからいや選手、いや選手だな。これこれ年代も出るのかも、ま、年齢出るかも。だから吉永と俺かぶる可能性ある。かぶる可能性ある。この世代で、うん、もう多分これあの人しかいない。いやもうあの人しかいないんだよ。うん。もうあえちょえ待って移動、まあ、多分せ一緒か。いや、わかんないけど。じゃあ、俺、待って、投手。投手。あ、じゃあ、一緒か。ジャイアンツ。じゃあ、せーのでいく。せーの。まあ、せーの。ガルベス。まあ、ガルベスだな。あ、この面ね。まあまあ、気性荒いというか。気性荒いというか、まあ、ちょっと審判に対して怒って、まあ、審判にその、そうそう。でも、そこまで、それがあんまないイメージ。いや、でも、ずっとイライラしてる、あの人。イライラしてた、あのピッチングの時には。ずっとイライラしてたな。一個エグいのが あるからな、ガルベスはな。ガルベスはもうそのやばいから審判にもう剛速球投げつけてる。でも誰だろう、その選手間でもっとやってるやつ、乱闘ばっかりしてるみたいなイメージのいるのは誰だろうな。バレンティン。バレンティンそんなんですね。まあ、タビーローズもまあまあ気性悪かったけど、そう、ね、パリーグの時マートン。あ、マートンな。マートンはよくやってたな。うん、あとタックルしてたしね、やっちゃうに。まあガルベスはね。まあガルベスだ。これはもう。これはガルベスだ。ガルベスに、うん。じゃあ、気性の荒い外国人ではガルベス。最強の中継ぎ。あー、中継ぎか。うん。抑えじゃなくてね。抑えじゃなくて。真ん中の人ね。うわ。いたっかな、俺。じゃあ、ドバシ。あ、どうしようか。ドバシから行くか。俺から行く。じゃあ、吉山から行っていい。いや、でも被ってるかもしれない。うん、中日、浅尾。浅尾か、俺あー、まあそうね、浅尾だな。あ、あと山口。そう、俺だ、その2択だったの。あー、ほんとに浅尾か山口の2択で。山口哲也。ただ浅尾多分防御率マジで、うん、0点台のシーズンあったかな。1点台のシーズンあったら多分1点台か0点台のシーズンがあって、まあ数字的にえぐいね。あと人気、顔もね、まあ、イケメンだしね。まあそれは別に考慮してないけど、うん、多分防御率的にえぐいんで、この人は。登板数も結構やばいし、ね、まあだから浅尾選手からの岩瀬選手の流れがもう最強すぎたんで、うん、中日は。そうそう、まあ山口も多分数字的にもえぐいシーズンだったから、あと登板数が良かった。やばいね、あの人すごい中継ぎ、うん、例えば中日浅尾選手、はい、球の速いピッチャー。うわ、正直世代が出るんだよな、これ。結構年齢いった人に引くのと今の若い野球派に引くのとでも多分変わるだろうけど。はい、マジでわしから行く。はい、江川さん。ああ、まあまあそうだけど、あ、そっちの世代行く、うん、スピードがその記録的には残ってないよ。130とかな。うん、そう、昔の映像を見ると、昔はあの収束だから、キャッチャーミットに収まる直前の球速を測ってたから、うん、130なの。手元のやつ分かってないの。初速を知らない。分かんないね。今は初速。今初速。その手元離れた瞬間の球速を表示してるから、160キロとか150キロとか連発してるわけで、昔はキャッチャーミットに収まる瞬間の球を計測してたから130キロとか。確かに。でもそれ140キロ出したから、江川さんは伝説だけどね。まあ確かに昔の引退した選手が今まで一番球速かったの誰ってアンケート取ると江川っていう人多いよね、うんうん、この人あの多分本当めっちゃ球速かった人だと思う、うん、まあね、江川さんはストレートとカーブしかないで抑えてたの。そうね。あ、でもごめん、あとねレジェンド、いや、ない、ダメで、俺いや、ちょっと待って待って、いやいやいや、ちょっとレジェンドじゃないけど、いやいや、そのそれありだったら何でもありだからな。これもちょっとお願いしますっていうことで。お願いします。やっぱイラブ。ああ、まあまあイラブ早いけどね、うん、まあじゃあ、いや、もう普通俺はそのレジェンドとかじゃなくて、もう普通に見てて、うん、
うわこいつ速えなって思ってた選手、うん、クルーン。あーマーククルーン。マーククルーンで、まあ、速いね確かに。で当時多分160出す人がそんないないじあの時代で、うん、160連発してたから、うわこいつやべえっていうのをやっぱり記憶で。結構打たれるんだよな。まあでもマジで調子いい時のクルーンはマジで、いやでも打たれるけど、多分巨人のセーブ数の多分記録持ってんね、クルーン。クルーンが、うん、巨人で一番セーブ上げたのってクルーンなんだぐらい多分。であの当時160出る選手なんかいない。いないいないもんね。時のクルーンだから衝撃的だったよ、ね、衝撃的だったあれは。まあ確かに早い、ね、まあ、気象笑いも入ってるけど、あ気象笑いもあるけど、やっぱなんかもう早いイコールクルーンなんで俺のイメージ。なるほどね。まあということで、うん、球の速いピッチャーは誰か、佐々木朗希。いや今はね今はそうだけど確かに佐々木朗希なんだけど、はい、記録で言うと、ね、あじゃあクルーンでいいわ。記憶で言うとクルーンだな。まあ160キロをね、その NPB で初めて。初めて、そう、初めて。ね、突破してる。162ぐらい出たのかな、最終。オールスターとかでもね。てか、クルーンが出てきたらもうなんか、みんなスピードが見るみたいな。まあそうね。するみたいな。まあクルーンだね。クルーンで。じゃあ、球の速い選手では、クルーンで。うん、まあ多分この、俺らの世代だと思うけど、これは、正直。うん、今のマジで若い人は、佐々木朗希とかになるんだろう。そうね、はい、じゃあ次、じゃあラストラストかな。ラスト、ラストいくか。最強の代打、うわぁ。まあでもいる、何人かいるな、何人かいるけど、いやどっちにしようかなって思ってん。いやちょっと待って、今成績で選んでるわ。いや俺はもう数字よりもなんか記憶的に、まあ、この人よく打つなっていう。いやマジで悩んだ。でも両方ともすごかった、この2人は。まあじゃあ俺から、うん、まあ俺だからそうイメージあんまないのかも。数字とかは分かんないけど、だやヤギではないんだ。ヤギではない。あ、檜山。あ、まあ檜山もちょっとよぎ。ジャイアンツジャイアンツで。え、じゃあ矢野。違う。あ、元木だ。違う。大道。あ、大道か。大道はね、打ってたわ。打ってたでしょ、めっちゃ打ってた。代打で出てきて、もうバットこんな短く持って、バットこんな短く持って打ってたら大道。いやでもね、なんかいやめっちゃ打ってる2人がいるんだよ代打で。まあさ数字的にはでしょ。数字的にもなんか大道はだから数字というより記憶的な、その、まあ、めっちゃいい場面で打つみたいな。まあずっとテレビ打つってるからね、ジャイアンツだからね。まあ大道、代打大道かな。いやごめんこれ、ね、ちょっとね本当に一人しか上げちゃいけないんですけども、うん、これはちょっともう2人とも選べなくて。うわでも当てようから。うん、巨人じゃないでしょ、巨人じゃない、うん、え、でも阪神、矢野、檜山じゃない。ちょっと当ててよ、そういった。え、だから檜山じゃないの、だからじゃない。や、矢野でもない。あ、や、八木でもない。じゃない、じゃない。え、誰だ。すごいの、いるじゃん、二人とも。うん、言っていい。元広島の町田浩二郎と浅井月。あー、なるほどね。この二人、すごいから、その、うん、同時に、4割超えてる年があるから、代打の打率が。あなるほどな。浅井樹選手に限っては、うん、代打の通算打率3割1分5厘だから。あ、そうなんだ。そんなにすごいんだ、数字的に。で町田浩二郎選手もすごいから。なるほどね。いや大道選手もすごい。大道の打率どんなもんなんだろう、一番いいと。あ、大道も多分3割ぐらいだけど、うん、なんかそういい場面で打つっていうイメージ。まあそうね、うん、でもともとそのホークスではさ、うん、20本だからホームラン打ってた選手だからね。巨人来たら代打の人になったけどね。あ、じゃあもう浅井月さんじゃない。浅井月でいい。じゃあ代打、最強の代打といえば浅井月さん。広島の浅井月。やった選手ということで。はい、まあでも大道は分かるよ、はい、まあでももっといるだろうっていう人はコメント欄で書いていただき、はい、お願いします、はい。まあ、野球好きな人は、はい、お願いします、はい。ということで本日の動画はこちらで終わりたいと思います。この動画が良かったらチャンネル登録高評価よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。